いつも私の後ろに写ってるこのベイマックス君。よく見るとここにハートがついてますね。ちょっとちっちゃいので撮ってみますね。はい、撮ってみました。あなたの心は健康ですか？心が健康というのはいつも幸せな状態のことです。今日は心の健康についてお話をします。こんにちは。マハリス総合教育研究所群馬オフィスで超越瞑想を教えている森正也です。さて、あなたは心の健康というとどのような状態だと思いますか？生き生きとしていて前向きでなんだか楽しい感じでしょうか？逆に不健康な状態というと、例えばうつ病とかストレスとかトラウマとか、そういうことを連想しますか？何か外からの要因で心が傷ついたり、不安や恐怖になってしまうこともあるのですが、今回は特にそういう思い当たるような原因もなく、なんとなく心がすっきりしないなっていう方に向けた内容となっています。超越瞑想の本では247ページ、電子書籍版では第3部生きる技術の第7章健康への鍵の中の心の健康のところです。さて、この本で定義されているのはこういうことです。ちょっと読んでみますね。心の健康とは神経系の正常な働きを通じて心全体が外側の世界と関わるようになった時に生まれる状態ですということです。つまり私たちの体の神経系ですね。それが大事ということです。外の世界とつながっているこの神経系が心とつながっているので、心を健康にするには神経系が大事な役割を持っているということですね。普通に考えると適度な運動で体を動かしたり、いい食べ物を食べたり、早寝早起きなどで体を健康にすれば神経系も正常に機能しそうです。ただこの本に書かれているのはとても興味深いのですが、神経系と心は相互依存の関係があるということです。どういうことかというと、神経系が正常であれば心は健康、神経系が正常でなければ心は不健康、そして逆に心が健康であれば神経系は正常、心が不健康であればその影響を受けて神経系は正常ではなくなるということです。これは例えば体が不調だと心の元気がなくなるということがありますが、逆に心が落ち込んでいると体も不調を感じることがあるという感じでしょうか。そういう経験はありますか？心と神経系が調和している状態は心の健康も保たれています。その調和が崩れた状態が不健康な状態です。心の不調が起こる原因はそのような体との不調和の影響があります。心というのは願望を持っています。こうしたい、愛したいということですね。食事をしたい、喉が渇いた、快適に過ごしたいとか、そういう願望があります。しかし神経系が正常でない場合にはその願望がうまく達成できません。そういう状態が続くと心には不健康が生じてきます。願望がうまく達成できないので嫌になっちゃうっていう感じですね。これの主な原因としては神経系だけではなく心にも問題があります。心で何かを考えるんですが、その考えが明瞭でなくぼんやりしたり漠然としていたり強さがない場合があります。そういう時には神経系へ十分に指令を出すことができないので、神経系の働きが十分ではなくなります。考えの強さ、明瞭さによって神経系の働きが変わってくるということです。
興味深い話ですよね。まずは心と神経系の連携がうまくできていて、調和していることが大事です。そして心が強くなっていて、神経系には強い実行力が必要です。それによって願望が実現し、心にはストレスがなくなって健康な状態となります。その時には心の全体が自らを外側の世界に表現できるようになります。そうすると心と周囲の世界との調和も高まります。心の全体が自らを外側の世界に表現できるようになれば、心と体の関係もより完全で実りあるものとなります。それによって心の願望が満たされている状態にたどり着きます。それは幸福な状態で、それこそが正常な健康の基礎と言えるでしょう。さて、心と体は相互に依存していますので、もし心の状態が変わらないとしても、神経系を改善すれば心も良くなっていきます。例えば適度に運動するとか、適切な食事をするとか、あるいはお医者さんなどのアドバイスをもらったりして改善していくと、心も改善されます。より深い思考ができるようになったり、より前向きでエネルギッシュになったりします。ただ、心と体を考えてみると、心というのは神経系よりも精妙なものだと言われています。精妙というと、分かりにくいのですが、デリケートとか繊細とかいう表現でもいいかもしれません。それなので、心の方を重視して扱う方が賢明だとこの本には書かれています。特に心の健康の問題を考えるときには、それは大事なポイントということです。今回の動画のタイトルはですね、心の不調の原因ということですが、ここまで話をしてきたように、心と体、心と神経系の調和が大事だということ。それぞれのどちらも健康な状態が望ましいということです。心に不調を感じたときには、神経系のケアに注意をしてみると改善される可能性があります。ただやはり心の不調の原因の一番はその弱さにあるようです。例え話をしてみましょう。木が成長する話です。木がうまく成長できない原因というのはいろいろとあると思いますが、種そのものの弱さというのは他のどのような障害よりも重大です。農業では手指消毒という予防手段があります。これは長い時間をかけて研究されていますが、種の強さは大事だということですね。強い種子があれば砂漠でもどこでも木を生やすことが可能でしょうけれど、種子がもともと虚弱であれば養分をたくさんあげたとしてもうまく成長できません。最初の段階の種子の強さがその後の成長にも大きく関わっているわけです。それは心も同様で、考えの弱さ、虚弱というものは行動の弱さとして表現されます。考えが明確で力が強ければ、それは行動へとつながっていきます。それによって成就の道を進んでいくことができます。もし考えが弱い場合には、その願望を満たすことができません。それによって心には不満が生じるようになります。そしてそのために緊張も生まれてきます。そしてそれが心の不健康へとつながっていきます。それなのでまずは心と体の調和、そして神経系の正常化が必要なのです。しかし心の弱さも改善されなければなりません。心の願望が満たされず、それによって不満が生じ、そして緊張が生まれ、それが弱さにもつながる。そういう状態では、まずはその緊張を取り除く必要があります。それはどのような方法かというと、はい、そうです。超越瞑想です。超越瞑想によって心の緊張を取り除き、心を強くしていきます。そうすると考える力も増大して、心が強化されます。
これは超越瞑想によって心を活性化することで達成できます。心の緊張を取り除くというのはなかなか難しいと思います。以前の動画でも話が出てきますが、私たちの心には現在意識と顕在意識というものがあります。現在意識というのは言葉で認識できる領域。潜在意識というのは普段は認識していない領域という感じでしょうか。そういう心の全部の領域を超越瞑想によって活性化していきます。超越瞑想は現在意識から潜在意識へと潜っていって、やがてそれを超越する技術です。言葉にすると難しいのですが、実際に瞑想してみるととても簡単です。誰でもできます。今日の話の内容は難しかったかもしれませんが、それを理解しなくても大丈夫です。超越瞑想を行うことで、全ては自動的に達成されます。東京から大阪行きのバスに乗れば、あとは何をしていてもいずれ大阪に着きます。難しいことは何もありません。最初だけゴールに向けて行動するだけです。バスに乗っている間は目的地を忘れてしまっていても大丈夫なように、超越瞑想を実践しているだけで自動的にゴールに到着します。心の健康についても同様です。超越瞑想の実践によってそれは自動的です。はい、今日の動画は以上です。もし今日の動画の内容が興味深かったら、ぜひいいねをしてくださると嬉しいです。またチャンネル登録もよろしくお願いいたします。超越瞑想を学ばれていない方で興味を持たれた場合には、全国にある瞑想センターで詳しい瞑想の説明会が行われています。説明を聞いてみて瞑想を始めなくても構いませんので、お気軽にご参加いただければと思います。また、すでに超越瞑想を学ばれている方は、お近くの瞑想センターで定期的なチェッキングを受けることもお勧めします。私は群馬オフィスで活動しています。今日も動画をご視聴いただき感謝いたします。ありがとうございました。